さん、おはようございます。ダーマのミラクルボーイ、キングタクです。はい。仕事あるあるいきます。何かや会社を休むきっかけがないか、毎朝考え、体調が悪いとか、休養とか、これ、サボりですね。はい。ゲスですね。ゲスの極み。はい。一つでも崩れると遅刻する綱渡りな毎日、これ、崩れたら大変ですね。毎日同じ場所を見かける人がいるでござる。まずは会社に慣れてと言われて、とりあえず座っている時のいたたまれさ。まあ帰るタイミング、休憩に行くタイミング、食事に行くタイミング、新入社員の時はもうわからないことだらけなんですよ。はい。何かに対するよろしくなのかわからないけど、こういう時によろしくお願いしますと言えるんですけど、はい。特にやることはないけど、上司が帰るまで帰りにくい。無理ですね、これ。はい。バイトが終わり、これ、無理な風潮です。帰ろうしたらちょっと時間があると聞かれた時の焦り、これ、余裕ですよね。はい。速やかに自転車運動と思われた朝からボーボーになる。嫌だね。もうすでに帰りたいわ。あんなに盛り上がったのに翌日そっけない。元気がないです。旅行先で職場からの着信があったら、そのことに頭が支配されて楽しめなくなる。無理だね。クレームかな、トラブルかな、わからない。次の休みまであと何日か続けるあと、隣の電車に乗っている人の目があった時の気まずさ。はい、以上です。バイバイ。